江戸の番町に青山主膳という武士の屋敷がありました。正月2日の昼、祝いの膳を下げ終えた台所で、若い下女のお菊が後片付けをしていました。お菊は美しく真面目な娘でした。けれどその手つきにはどこか怯えがにじんでいました。主膳と奥方は奉公人のわずかな失敗さえ厳しく責める冷酷な主人でした。お菊は粗相をしないよういつも怯えながら働いていたのです。その日、お菊が扱っていたのは主膳が何より大切にしていた10枚一組の古い皿でした。お菊は洗い終えた皿を1枚ずつ丁寧に拭き、そばに置いた木箱へ収めていきました。その時、どこから入り込んだのか、一匹の大きな猫が台所へ駆け込んできました。猫は下げられた膳の上へ飛び乗ると、残っていた焼き魚をくわえました。この家では食べ残しを猫に取られただけでも奉公人がひどく叱られるほどでした。お菊は驚き、猫を追い払おうとしました。その弾みに手にしていた皿が滑り落ちました。乾いた音を立てて皿は床の上で割れました。お菊の顔からたちまち血の気が引きました。もう元へ戻すことはできません。そこへ主膳の妾の一人がやってきて、震えるお菊を慰めました。どれほど大切な品でも皿一枚のこと。それほど心配することはないと優しく声をかけたのです。そこへ奥方が現れました。床に散った皿の破片を見るなり、奥方はお菊の髪をつかみ、なぜ皿を割ったのかと激しく責め立てました。お菊は猫を追い払おうとしただけだと訴えました。しかし奥方は耳を貸しませんでした。髪を乱し肩で息をするお菊はそのまま主膳の部屋へ引き立てられました。家宝の皿を割ったと聞いた主膳は刀に手をかけました。そしてお菊を切り捨てると言い放ったのです。しかし奥方は正月の松の内に屋敷を血で汚すのは良くないと止めました。主膳は刀から手を離すと冷たく言いました。処分は15日を過ぎてからにすると。けれども主膳はお菊をそのまま許したのではありませんでした。主膳は小塚を抜いて立ち上がると、お菊の右手首をつかんで縁側へ連れ出し、その手を板の上へ押しつけました。そして中指を切り落としたのです。お菊はその場で気を失いました。主膳は倒れたお菊を見下ろし、満足そうに薄く笑いました。そしてこの女をどこかへ閉じ込めておけと命じたのです。お菊は若い侍に抱えられ、台所の隅にある空き部屋へ運ばれました。仲間の下女たちは主人夫婦を恐れながらもそっとお菊を解放しました。傷を布で縛る者、水を運ぶ者、食事を置いていく者、それは何もしてやれなかった仲間たちのせめてものいたわりでした。けれどもお菊は水を飲まず、食事にも手をつけませんでした。薄暗い部屋の中でまるで生気を失ったようにただ黙って考え込んでいました。それから数日後、お菊は空き部屋から姿を消しました。
主膳はお菊が逃げ出したものと思い、部下の与力や同心を使って探させました。当時主膳は火付盗賊改め方という江戸の治安を取り締まる役目についていました。しかしどこを探してもお菊の行方は分かりませんでした。やがて家の者が屋敷の裏にある古井戸のそばでお菊の草履を見つけました。けれどもお菊の姿はついに見つかりませんでした。お菊を自分の手で殺さずに済んだことを主膳は喜びました。そして役所にはお菊は病で死んだと偽って届け出たのです。その年の5月、奥方は一人の男の子を産みました。ところがその子の右手には中指がありませんでした。奥方は赤子の小さな手を見ると、お菊の切り落とされた指を思い出し、真っ青になりました。そしてその夜から青山家では奇妙なことが起こり始めたのです。夜になると産室の屋根の上から女の声が聞こえました。屋敷の裏の古井戸からも何かを数えるかすかな声が響いてきました。一つ、二つ、三つ、四つ、五つ、六つ、七つ、八つ、九つ。声は決して10まで数えません。9つで止まると、その声は悲しげな鳴き声へ変わりました。井戸の周りには青い鬼火が揺らめきました。長い黒髪を振り乱した痩せた女の姿が井戸の上に浮かんでいたと語る者もいました。人々はそれをお菊の姿だと語りました。青山家の者たちは恐れ、いくつもの寺や山へ人を送りました。授かった守り札を屋敷中に貼り、僧や山伏を招いて何度も祈祷を行いました。それでも夜ごとの声と怪異は止まりませんでした。やがて主膳は家を取り締まれなかったとして役目を解かれ、親類の監視のもとへ預けられました。青山家はたちまち断絶しました。人の姿が消えた屋敷は取り壊され、後には草原が広がりました。その後お菊の霊は伝通院の療養上人によって迷いから解き放たれたと伝えられています。夜ごと9つまで数え続けた声はようやく静まりました。